こちら、1位通過、斉藤慎也選手対、8位通過高橋、哲弘選手の試合をお送りしております。斉藤選手が赤黒アグロ、そして高橋選手が青黒王神ということになっております。そうか、この青黒王神なかなかに渋いデッキ選択ですよね。高橋さんという人は、まあ、名人戦で使って、名人まで行ったんでしたね。確か最後まで勝った気がするのは、この人しかあんまり使ってる人は見ないんですけど、お結構勝ってるところを見るとデッキが結構強いのかもしれないですけど、今5ターンぐらいなんですかね、これは、ライフは多分これはだいぶ減ってそうな気がするんでまだわかんないですけど、キリスタンた感じだとそれなりにフライヤーの通りが良さそうな感じがするので、結構削れているとしたら、押し込まれてそうですね。まさに今瀬戸選手と瀬戸選手のクリーチャーが殴っているところですね。ちょっと今ですね、進行状況が確認中となっておりますので、ゲームカウントどうなるかとなっているかわからないんですが、おそらく、1本目かなというところでしょうね。さすがに基本的に王神デッキ、まあこれは青黒王神です、青黒王神デッキですけど、基本的には赤黒系のアグロっていうのは発表を採用しているんで、内政の門からの王神の部分に関しては触ることができて、なおかつアグロデッキなんで優位もそんなにないんで、割と赤黒が対処も しやすくて押し込みもよく良いのかなと思うんですけども、この感じは結構赤黒が、まあ、今もメタの1位とされてるデッキなんで、ある程度対抗ができない、多分ここまでは来れてないので、まあ、どういうゲーム展開なのか分かんないですね。多分この来世のも結構もう、そうです、もういけそうですよね。これ回答がないとすると、多分723摂取何でしたっけ、あの名前が723摂取、再起はできたんですか、再起ができたりとかがあるとライフがちょっと盛り返すことができるので、今それじゃないと、まあ防御としては44のクリーチャーを出すだけになってしまうので、まあ、栄光をもたらすものがアンタップしてしまうと結局ダメージが素通りしてしまいそうなので、まあ、ギリギリクリーチャーも足りなそうですかね、これは多分。そうですね、マグマスプレーで急いで除去ったような感じがしたんで、クリーチャーを溜めないような動きで防ぎに行ったのかなと思いますが、で、まあ、斉藤さんの方はスペルは多分足りているのか、手札がなのか、あ、この基地の吉は強そうですね、こっちにクリーチャーが足りるようになるかもしれない。お、これは？お、これ、あ、2万。足りてますね。あ、来ましたね。これでさ、過去持ってるかどうかですね。多分あってもまあ打たないような流れだったような気がするんで、非常にコンバットに打てるかどうか。さあ、ここで出てくる王神の贈り物、そしてドジシトリですね。これはチャンドラがいるんですね。マイナス能力でちょっと返されそう。なるほど。ライフが、あ、そうか、あ、そうか、アタックできるんで、そうですね、チャンドラ持ってたんで、あ、これは何も手札もなさそうなんで、まあ、食ってそうですね。ライフは今11のですね、これはもう結構安全圏で消えるんで、まあ、なんとか間に合ったと。そうですね、感じですかね。私も今割れたところで多分あのグロリーブリンが普通にキャストされてしまって、割とどうしようもなさそうですね、結構ゲームが決まってそうなんで、あ、片付けましたね。さあ、まず1本目は青黒王神高橋選手の勝利とですね。ちょっとあの文字が青白となっているんですが、高橋選手青黒というちょっと一風変わった形のデッキを使っております。はい、というわけでここからサイドボードですね。今回の神挑戦者決定戦ですが、いつも通りすべて日本選手となっております。順位が上の方が先行後攻を決定するというシステムになっております。さあ、こう結構今、ちょっと手元にはデッキリストあるんですけれども、高橋選手なかなかマニアックなカードというか、ちょっと変わったね。そうですね、まあ、採用しているサイドボードのカードは結構マニアックなものというか、うん、まあ、でも基本的にクリーチャーで割と固めてあって、まあ、メインのコンボをずらしてもずらさなくてもできそうな感じなので、このマッチアップだと、まあ、青白王神の場合は、まあ、錯覚のリスクを嫌って結構コンボというか、まあ、王神の部分が減っていくことが多いと思うんですけど、まあ、この場合どうするかちょっとあまりわからないですね、経験がないんで。方針がどの程度のことか、多分来世の門を錯覚され、3マナに2マナなんで、それほどテンポ的に悪くはないし、
まあ、守るのに結構1点元とルーターは、まあ、強いんで意外と残ってるのかもしれないですね。それから完全に青黒ミッドレンジのように振る舞って、まあ、コンボ透かす形にするか、うん、どっちにするかちょっとわからないですね。さあ現在第11期スタンダード新挑戦者決定戦の準々決勝のフィーチャーマッチですね。こちらをお送りしております。解説には現スタンダード新海選手をお呼びしております。はい、いやしかしこのここ最近の赤系デッキのスタンダードでの流星ですよね。これはかなりもう目を見張るものがいますよね。まあ、鎖回しというカードが異様に強いため強いですね。ですね、最初はねちょっと一点かよなんていうのもありましたけど、予想以上に一点が重要、かつこのね三先制攻撃というこのボディがやはり強力ですね。一点火力でクリーチャーが落ちようもんだったら、まあ1対0交換がこんなに対策できるカードもないですからね。本当にあの2マナ21のゴブみたいなやつ、エネルギーのゴブの人とか、うん、あの辺はすごい評価が下がっちゃいましたね。そうですよね、このカードのせいで、うん、結構ね最初は苗木デッキなんてのもね活躍してた時期もありましたけども、瀬戸君系のデッキも結構いいカードがいっぱい増えたんで活躍するかなと思ったんですけど、うん、まあ1、1をたくさん並べてわちゃわちゃしようとしたらもう4体ぐらい吹っ飛ばされて、うん、全然厳しいので、このカードは結構いろんなカードに対してなんか目を光らしていて、かなり周りのデッキに影響を与えてますね。さあ現在サイドボード中となっております。左の斉藤選手が赤黒アグロ、そして右の高橋選手が青黒王神となっております。現在高橋選手が1本目取っております。ゲームカウントが 1-0 ですね。斉藤さんの方が結構サイドボードをどうするかが迷いそうですね。ですね、普通のお城王神みたいなデッキだったら結構コンボデッキチックなところがあるんでハンデスとかが有効なんですけど、このデッキは結構ミッドレンジ調にも振る舞えそうな見た目をしてるんで、意外と入れたら腐ったりするかもしれないんで難しいところです。メインから錯覚があるんで、コンボ自体に最初から耐性があるというのもありますからね、うん、サイドボードを抜かれてしまったあまり意味がないカードがたくさん入ってしまうのを考えるので、うん、まあ、ここら辺のちょっと正体のわからなさというのもこのアクロ押しデッキの強みなのかもしれないですね。そうですね、やっぱり周りが練習したことないデッキっていうのは2本目3本目特に強くなりますからね、うん、こういうふうに、まあゲームプランが結構多彩なデッキは特に顕著かもしれないですね。うん、さあお互いシャッフルも終わって2本目がスタートしそうな感じですね。ゲーム目は赤黒が先手です、うん、そうですね。さあこのあとですね、試合の方終わりましたらちょっと遅くなってしまったんですが、トップ8残られた方のお名前とデッキですね、そのあたりもご紹介していきたいと思いますのでよろしくお願いいたします。まずはマリガンチェックから、うん、ちょっと最初土地が多いですね、うん、これはマリガンですね。結構デッキリストを見た感じはキランゴの通りがすごい良さそうなので、うん、あれとキランゴの乗り手まであったら結構なかなかいいハンドだったんですけど、除去しかないとさすがにアンカードは、ね、何もしないのでしょうがないですね、うん。しかし除去もマグマのしぶきと錯覚と、うん、かなり効きやすそうな除去がかなり取られているので、そうですね、ですね、順当に展開していったら、うん、コンボ部分には強そうですけど、うん、意外と地上クリーチャーの部分、まあ、ところが来世の門のバックアップで結構頑丈なんで、うん、そこのところでライフが削れない展開になるのかもしれないですね。そうですね、
6枚サボンマリガン。今度は土地がないか、そうですね、まあ、出ましたね、ダブルマリガン。うん、ちょっとついてないですね。赤タンと違って、うん、ハズレとも基本的に入ってないんで、うん、マリーしてからまくろうとするの結構厳しそうです、ね、そうですね。まあ、今回のトップ8にもお一人残られてるんですが、赤タンデッキですよね。こちらも最近数を増やしてきたデッキというイメージがあるんですが、です、ね、これはやっぱり赤黒がすごい流行っているのに対しても赤黒アグロというデッキが、まあ昔からハズレとが対処できないことが多くて、うん、まあ、しかもまあタカリアだとかキランだとかブロッカーに不向きなクリーチャーが多く入っているのでハズレとの通りがいいので、うん、その辺で多分赤タンがまた盛り返してきてるのかもしれないですね、うん、またも土地がない。あ、1枚ですね。やるしかないですね。一応止めてスクライ、下ですね。下ということは土地ではなかったということですよね。さあ、まずはタップインからセットしていきます。さあ、お、タップインですけど、まあ、一応引けました、引きましたね。これ2ターン目にキラン号か何かがあった気がするので一応ダメージはいいそうです、うん、あー、しかしライフリングですね。いいですね、これもね、レイキャル再期待。これ出すクリーチャーのクロックマイナス2になってしまうんでダメージレス的にも厳しく、あ、でも土地は順当に一応伸びてます、引いてますね。ここで何が出されるかですね。このカードもやっぱりタカリアがブロックできない都合で結構永遠と殴れるんで、うん、赤クラグロに対して有効なのかもしれないですね、うん、さあ、ここで斉藤選手ちょっと悩んでいますが、うん、鎖増し、これでとりあえずは回復されることはなさそうですね、うん、ブロックできるんで。金製品の黒幕ですかね。金製品の黒幕14半分ですか、まあ、もうこれで地上はガッチリですが、うん、33のファーストストライクのボディも受け止めることができるので、うん、何か知らないと殴れないですけど、そうですね、まあ、ただ逆に殴られたら結構嫌かもしれないですかね、うん、でも2体でブロックするとそうですね、落ちちゃうのか、2、3が落ちちゃうんで、うん、そう、バリスターでも鎖回しでもしゃくられる形になってしまうので、タカリアに対しては非常に有効なカードとされてますけど、このデッキは意外とその後に行っても入れるな、あ、でも殴らなかったんで、これは現段階なさそうなんで次のアタックもいかなそうですかね、多分、うん、何もなくて殴ってブロックされたら1点回復されるだけで結構損しちゃいますから、ね、うん、さ、そして基地の勇者、いい感じにクリチャーが並んできて戦線が固まってきそうですね。落としたな、土地2枚、早めに突破込み出したいですが、まあ、うん、引いた感じありましたね今ね。これ、あ、引いてますね。いいですね。これは三三ファーストのボディで地上が一通り止まってるんで、うん、まだプレッシャーかけれなそうなので出しましたね。うん、さあ、ここで錯覚もあるんですね。まあ、じゃあ中央来世のものとか振られても対処はできそうなんで、うん、このままチャンドラがアドバンテージを供給し続けていけば。一応ダブマリブも取り返せる可能性はありますね。うん、でも一応モードを悩んでますね。マイナスか、それかプラスで火力でも一気に除去されてしまうと、このチャンドラには中性度5しかないんで落とされちゃうんで、まあ、それを嫌って錯覚をプラスから打ちそうですね。うん、さあ、ここで、そうですね、打ちましたね、うん、錯覚。この見た目だと、そうです、サンサンファーストがいなくなった瞬間に、うん、全て崩壊してしまう、しょうがないといったところでしょうね。ここから、まあ、コンボムーブのようなことができたら、まあ、錯覚をスカラしたことになるのでかなりいいですけど、うん、まあ、残ってるかどうかは結構難しいところなので。さあ、これに対して高橋選手は
本当ここのチャンドラなんとかしたいですね。あ、スカラベが、わあ出ましたね。チャンドラをプラスさせても、返しのリターンが取れそうなんで、なかなか赤黒で落とそうとしたら分解ぐらいしかない。さあ依然強力なこのスカラベの神ですが、プラスしかなさそうですから、回転を探して。もたらすものがあるのかな？そうですね。あるんですかね。ありそうかな？あ、でもプラスしましたね。うん、プラスか。お穴なんでもお穴もなさい。角だとランキングが足りなそうですね。手札火力じゃないと。スカラベ、墓地の再起ある霊気体が返ってくると、もうライフも減してしまうので、で、ボードのプレッシャーも大変なことになるので。一回起動されただけで結構やばそうです ね、 そうですね。基本的に追放をしようとしたらマグマのしぶきとの合わせ技になっちゃうんで、まあ、回収はされてしまうことが多いんで、無許可の分解と合わせて押し込むような展開だとなんとかなるんですけど、ですね、落とすのが勇者なのでこれも後々もそうですね、いやらしいですね。厳しそうですね。とりあえず一回はスカラベのアタックを受けても、まあ、チャンドラが落ちないようにまあやめなく、一応スペルなんですかね。お、3マナタップで火力ではないカード、あ、大災薬、お、大災薬、これも惜しいですね、スカラベにギリギリ当たらないんで、そうですね、デスモードで打って、まあ、サイドボードのカードかを確認しに行きましたが、まあ、普通のクリーチャーが結構残ってます、ね、まあ、バリスタを落とさないとチャンドラが死んでしまうので、ここはそうですね、バリスタをリードしました、ね、もう徹底してチャンドラを守っていく、そうですね、欲しいですね。チャンドラーと合わせて一つでもロリソスを探しに行かないとスカラベアを対処しないといけないんで、これは結構でも延々と起動してるだけで有利になりそうですね、スカラベアの神というか。結構墓地にもクリーチャーがそうです、ね、いいの落ちてますからね。このデッキ王神の贈り物でつって強いクリーチャーが入ってるのはスカラベアでつっても当然強いです。そうですね、2回で殴りましたね。これはチンスなんですかね。さあこちらを一応のほうブロックし て、 ブロックしても、で、まあ、2マナ使って4マナ分でスカラベをオープンして終了ですかね。これだとまあ殴ることもできないんで、あ、メインに起動しましたね。この出番の土地は置いたけど、置いたけどもメインで起動しましたね。うん、騎士の衣装難しい、終了しましたね、あれですかね、墓地追放サーとか入ってたら、まあ、セットランドされた瞬間起動ができなくなっちゃうので、どうせ起動するんだ、今しとった感じですかね。なるほど、それで追放土地、これはもうスカラベが厳しいですね。確定してそうですね。さすがの制圧力、さあここで斉藤選手投了というわけで、準々決勝は青黒王神を使った高橋選手の勝利となりました。おめでとうございます。